出るんだ。外から出ることは可能。外から出ることは可能で。ははっ。もしそれやってると大変なことになったら気やむから。風景を楽しむんだ。あ、ほじゃん、じゃあこれ貸してあげるよ。ほじゃん使えないんでしょ。ああ入れ替えていいよ。抱きしめてんじゃん、カメラ。カメラ大好きですから。行くぞ。本当は多分あそこから出て帰ることを想定してるよな、これ。登ることを想定してねえ階段だよね。下り線やって書いてあるじゃん。登ってるし、こうなってるでしょ。後ろからついてたんで。大丈夫でしょ。いい絵は通れてる。思ったよりも手すりが。余裕カメラすごいね。結構焼け取れんね。いで、星野、ゴールは長いぞ。こんなところで立ち止まってる場合じゃないぞ。やべえ、こいつダッシュとストップしか知らねえ。なんで登るとか早いんだ。テンポというものを知らねえ。本当に止まるわ。トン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 だよ。何でしょ、星野肩叩き。トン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 、何の音。いや、俺だって今何分な、今どこにいんだよ。何割進んだんだよこれ、上り。あの階段ですよ、神々しい。先行って今睨みつけられたんだよ。いやそう見えただけ。睨みつけてねえ。嘘、睨みつけられたと思って。キッツキッツすんじゃねえよ。ふと立ち回ると急に草高所恐怖症がさ、ブルルって感じるのは俺だけ。あ、俺 先ほどじゃないな。降ってくるんだけど、たまに。下が見えないから、なんか逆に大丈夫。一周回って。よし。多分俺上りの方が降るタイプなんだろうな。だんだん上がっていく感じが。下がっていくの下がっていくじゃん。あと結構エレベーター見てるとダメ、俺。高さを感じて。すごいよな、こんなやつがさ、登ろうとか言い出すんだから。世の中も捨てたもんじゃないよな。結構俺が下りの時に撮った写真もあるから、同じような写真が何枚もあるんだろう。でも撮ってみちゃう。え？上行っちゃう。そうだね。で、多分上の方、結構上になったらさ、あの、あ、ちょっとここら辺でいいかも。一回カット。すごいね、この照明、星野でもなんかすごいかっこよく見える。今回星野でもかっこよく見えるとこ多いね。星野でもかっこよくなれんだぜ。そう、すごいね、なんかワックスとかのCM みたいだね。キャッチコピー、星野でもかっこよくなれる。説得力がやばい。あとは上の方で一人一枚ずつ階段に立ってる画像があれば、俺はそれを LINE のトップ画像にする可能性が高い。はい、ここ LINE のトップ画像よくね。うん、で今回 LINE のトップ画像すげえ迷うんだけど、今回変わるわ多分俺。結構ある、ね。
星には変わるかな。変わる可能性ある。京都だっけ今。京都大阪だね。京都大阪か。道頓堀でこうやってる背景。あ、そうだわ。ライン2の時にね。嵐山公園で。ああ。が上か。星野星野か。星野サンドイッチか。そう。黒さんが何も変わってなかった。俺道頓堀の3人映ってるやつがホームで、トップでホームは太陽の塔だわ。最初それにしようかなと思ったけどね、かぶりすぎるのもあれだなと思ったから。なるほどね。今回なこっちシーキャンドルとさ、昨日の夕方の海で迷うよな。あベネステで迷うよな。ベネステ良かったよな。マジであれベストショットに近かったよ。ジャワ島みたいな写真だから。あもう戻ってきた。早かったじゃん。よし、後半戦行くか。え上行くんじゃない。え降りんじゃないよ。降りんの。まあいいけどさ。工藤じゃん、工藤。こちらから入れませんって書いてあるから。ほら。入れちゃう。入れちゃうの。入っていいの。監視に見つかれちゃうかもよ。あ、ちょっと待って。ちょっとまだ帰っちゃダメだ。展望フロアがあった。